ダーニーじゃないか。ん？何？ダニー、すべて違うんだ。友人のダニートレホが俺たちのためにヤーラまで来てくれたが、軍に追われてる。ダニートレホ？マチェーテの俳優の？ヒートとかデスペラードに出てる？おい、嘘が下手になったな、不安。嘘じゃない、ダニー。あいつとは長い付き合いなんだ。こっちに来てから密かに何度も会って飲んでた。まあ、あいつは飲まないがな。とにかく本当なんだ。話を信じるわけじゃないが、そんなに仲良しなら、なんで自分で助けない？ダニー一人に勝るのは、ダニー二人だけだからだ。あいつはバリアルのレイデル・ディエンテワニエンにいる。急いでくれ。お酒持ってない？スペシャルストーリーだ。で、次はエスパーだ。何か考えは？おい、待て。なぜ聞こうとしない？黙ってろ。ホセの畑を攻撃。あんたの戯言はうんざり。放っておくのか？当然の報いさ。モンテロの裁きだ。やめて。こいつは裏切り者だ。ねえ、もちろんその罪は一生背負ってもらう。でもあんたたちも過ちを認めるんだろうね。あんたこそどうだ。いいわ。カスティロを支持した。ビビロがこの国を豊かにしてくれるって信じてた。それにみんなを疑ってた。ゲリラじゃないあんたたちをね。パパが正しかった。先に信頼する。ホセのやつを、あいつを狙ってるなら視点を変えないと。弱点をつくんだ。タバコ畑を。それは試した。でも一斉攻撃はまだでしょ。兵の気を引いて奴を裸に乗った。ならついてるな。計画がある。援護は俺たちが。ねえ、こっちは部隊を分ける。標的を定め、検問所も監視所も全て潰すよ。空軍基地はその後だ。じゃあそうと決まったんなら行くよ。死ぬまでヤーラ人だよ。死ぬまでね。俺の最高傑作見て腰抜かすなよ。ナパームニーニョだ。いや、飛行機か。地獄の豪華、そして西の希望。飛ばしたのか？いや、それが高所恐怖症で。俺は吹き上がる風だ。お前がホセをやっつけるのを応援してる。おっと、ヒーロー、サウンドトラックを持ってけ。フィリーマジックだぜ。よし、それじゃあここね。さて、サウンドトラックだったか。あ、これ消せないのか。さすがフィリー。みんな準備はいい？応答して。サンチェス、準備よし。トレス、いいぞ。ナパームニーニョ、いつでも行ける。とりあえずちょっと出しとくか。ホセの部隊をおびき出して基地をガラ空きにさせる。その後全力でホセを叩く。大暴れしてやろう。3人称視点にできないのかね、これ。着いた。やるな、フィリー。すごい威力。そこと、そこ。やったぞ、フィリー。さあ、紛れ、オッケー。
まだバレてないのか。あ、違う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 。その辺かな。違う。オーケー。あと3つ。どこだ。撃たれてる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 。やばいやばいやばい。終わる。あとどこだ。なんか落ちたな。ないんだけど。あ、こっちか。オッケーオッケー。あー、いけるでしょ。これ乗ってる状態で修理はできないか、さすがに。よし、オッケー、あと少しだ。よし、オッケー、終わった。リビロは片付いた。次はホセだ。飛行場に向かおう。飛行場、飛行場、飛行場、そこだ。オッケー。オッケー。音がうるせえな。直せないか。もうちょっとで着く。どこだ。まだか。そこか。マジックは本物かもな。怪我人は出たけど大丈夫。こっちもだ。小さなナポレオン。とりあえず入った。みんなよくやった。生き残った敵を探すんだ。何？空軍基地で合流して、私たちがホセとデートだよ。うん。エスパーだ。大丈夫か？ええ。早くこっちに来て。わかった。ああ、やばい。もう少しで着く。小さなナポレオンはどこだ？オッケーオッケー。まあ、さっきの場所だよな。ちょっと操作が。むずい。降りた方が早いかもな。会いたーい。危ねー。死にかけた。あ、死ぬ。ミスった普通に。待って、どっから畑壊したところから始まってほしい。あー、よかった。うん、やっぱり俺には乗り物は合わんな。あ、また死ぬ。もう少しで済む。小さな。ああ。
素直に降りればよかった。あ、もうもはや飛行機に乗っていないっていう。エスパーだ、大丈夫か？ええ、早くこっちに来て。わかった、もう少しで着く。小さなナポレオンはどこだ？仲間の一人が管制塔で見たって言ってた。了解、今から向かう。よしよし、見られてる。あ、そっちからも来てる。下にいる？いるな。あとはどこだ？中っぽいな。まだ下にいる？OKOK。 おい、いないぞ。くそ、本当に？あの野郎、狭いとこに隠れてるのかも。いや、やつはやばい。あ、マジでそういうパターン？ふふふ、硬っ。なんだよあのヘリ、戦車かよ。やばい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 。あっ、つえ。ここですげえ死んでるな。まあ2回は無駄死にだけど、ちょっとしここは死なずに行きたい。うい、そのミサイル攻撃、ここ降りた方がいいな。なんか基準あるね。この武器でやるっていう。なんかすげえ動きしたな。うらー、あ、マジで？起こして。ウソン、やっぱあれ相手にゴリ押しは厳しいか。隠れ持っていくしかないな。
いたー、やば。ちっちゃい物陰は無理だな。建物を壁にしていかないと無理か。この建物を、まず一発かまして、で建物逃げる。なんで、やばいです。あ、待って、燃えてるところに突っ込んじゃった。やばい、やばい、一旦回復。んで逃げる。 OK、こっち来てるな。いや、逃げます。危な、味方を盾に。やばい、地上の敵は無限に湧くんだな。お、やった、落ちた落ちた、やったぜ。生きてんのかよ。女を殺せば100万やる。200万だ。ヤーラタバコ、今や貴重品だ。私にこんなことをして、アントンが黙っていないぞ。お前らモンテロなどすぐに皆殺しだ。アントンはどこだ。真のヤラ人どももだ。パパが7歳の時にこのナイフをくれたの。投げ方も聞いた、殺し方もね。やつにそっくりだな。おい、泣き殻は埋葬できたか。でもこのナイフ、その力でも守れないものがあった。おお、やばい。入るの？あんたは土地を奪い、パパを奪った。やば。今度はこっちがもらう番。またな、小さなナポレオン。いやー、もう恐怖しかねえ。ウルフェンシュタインかよ。こんな味だっけ。いい子だチャリさん。アレハンドロがまた消えたらしいな。パパはなんであんなことに。この勝利だって見てない。でも生きてたらこの勝利もなかった。リベルタードの女王に何が分かるっていうの。
あんたに農園を与える気がなかったのはわかる。キャンプもね。でも振り返ってみな。ここに必要だったのはあんただ。そしてリベルタードにもね。カスティロを倒すのに力を借りたい。わかってるはずだ。助けがなければ西は持たない。そして西がなければリベルタードも倒れる。モンテロは握手しない。乾杯するの。モンテロ家に、未来に。やっとホセ消えたな。何を聞いてもいいんだぞ。なぜここに。ホセのこと嫌いでしょ。なぜ。バカだったから。なぜ。弱かったから。うん。父が言っていた。神は獅子に勝利を与える。宗教みたい。父はキリストが好きだった。こうも言っていた。キリストなら素晴らしいヤーラ大統領になるだろう。いいか、アントン。決して忘れるな。キリストは獅子であり、子羊でもあった。力で支配し、一方、苦しみも理解する。信じたの？父が殺されてから、母と私は二人っきりで生きてきた。母はこの獅子と羊の話を、大層嫌っていたよ。なんで？間違いだからだ。獅子で同時に子羊だと母は否定した。アントン、羊は羊、獅子は獅子よと。支配はするかされるか。カステロは獅子で、そしてヤーラは子羊。おばあちゃんどんな人？たくましく賢く、そして強かった。だがガソリン撒いてるぞ。向いていない人だった。私の父は子羊だった。一緒に燃やす。教会ごと燃やすの。覚えておけ。やべえな。お前は獅子だ。子羊を食らう獅子だ。ランクアップ。ダニー、あんたのおかげでセーブを解放できた。でももっと勢いをつけないと革命は成功しない。マキシマス・マタンザス・レジェンドが助けを求め。まあ上がるよな。ランク10やべえな。わかった。ありがとう、クララ。ガム、トイレットペーパー、何でもあるよ。んーで、こっから、あ、終わってるね。もうここは基本もう用済みだから、次は、そうだな。あ、これだ。さっき言ってたの。ダニー対ダニー。せっかくだからこれやるか。遠すぎるわ。やめた。それじゃあ一番ランクが低いこれが確かこっちだったな。うん。ここのミッションをやっていこうか。
poseer y traficar las drogas resultará en sanciones graves, tal como encarcelamiento por vida. 乗り物よ、どうも。あるね。2つなら渡せる。あなた、すごくいい。どっか行って、早く。もらってくぜ。長い旅になるな。 1700m。 とりあえず拠点というかファストトラベル場所、ファストトラベルできる場所を見つけないとな。この車速いな。お、早速検問所かな。これは歴史は繰り返すので。そうだね、どういう意味だ。検問所だ。あいつ勝てえな。疲れた。一応壊しとくか。もう開かないね。よし、待ってよ。ああそうだな、ここの検問所、中途半端だけど、まあいっか。また気が向いたら行こう。ガキじゃない。だろうな。お前はベビータイガーだ。心配するな。お前をベニテスのハンティングトロフィーにはさせない。ライフル。でも星2だもんな。星2のライフル。カスティロの海軍のトップ、別名海の怪物だ。 LS の人々への見せしめとして反逆者をそこの御邸に吊るしてる。待て、今その LS にいるんだ。最高じゃないか。あんた声が変だぞ。昨日の晩ラムコークを散々飲んだからな。航空抜きで。なるほど。写真を送る。俺たちを探す手がかりになるはずだ。このカニは岩か。そうだ、着いたら知らせろ。でっかいな。装備を持ってこい、必要になる。さあ山登りの始まりだ。楽しみに待ってるぞベビータイガー。早く早く早く話す話す。まだあんのか。エルティグレ、エルエステとバレデオロの境界にある検問所に来た。南に向かえ、ダニー。近づいてるぞ。この検問所には何が。検問所は検問所だ。もし兵士をやっつけたいってのなら、きっとアンサがいるぞ。話してくれ。よう、ダニー。うまいカプチーノをすりながら、兵士どもを倒したいと思わないか。ああ、離れすぎた。よう、ダニー。うまいカプチーノをすりながら、兵士どもを倒したいと思わないか。ちょうど軍が近くのコーヒー工場を占拠してるんだ。地域の農家は収穫した豆をこの情報はいいな。正式に計量してもらうことになってる。だが兵士がいつも豆をくすねるって話だ。ありがとう。ちなみに、あ、真正面じゃん。素晴らしい。ついでに遊びに行こう。うん、これで行こう。
この車マジでいいな。速いし、ハンドルも、ハンドル操作もすげえしやすい。よし。クララ、ヤーラ中で飲まれてるコーヒーの生産元を見つけた。あれ、ちょっと待って。ああ、こっちに移動してるわ。OK。収穫物を渡さないと収容所送りにするって軍の連中に脅されてる。カスティロはその利益で儲けてるけど、人々は飢えていくばかり。警報機が2箇所。工場の動力源の石油を奪ってやって、工場もついでに奪ったっていいし。警報を壊そう。OK。あともう一個。ああ、パソコン向こうにあるな。ああ。気のせいです。これで増援はなしだ。よし。ああバレちった。うそー、だからあれもうないのか。たまうら、よいしょ。いていていて、死んじゃいます。まだいるな。あ、痛い。リロード。待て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 、バレたけど、まあまあまあいいでしょう。よし、それじゃあ物資回収して向かいますか。